女の子発見。結婚に気づかれた。なぜ。ちょっと待て君、今俺を見てたろ。見守ることしかできないなんてシャイな女の子だ。だがそれもいい、ラブの予感。お、美女発見。私はここの女将をしております、堀川奈美と申します。奈美さん、和服が実にいい。トゥー、もう我慢できんのだ。武田柔術手羽先落とし。ごめんなさい、私柔術をたしなんでおりまして、つい反射的に。柔術。あ、ランス様だ。どうでもいいが、この子を知らないか。うわぁ、どうでもいいが好きあり。いただきます。うわぁ、知らないなぁ。次だ、次。ミリーリンクルです。ここは武器屋を切った。人気だけど可愛いじゃないか。なんでだよ。次だ、次、次。レベル4のウィリス藤崎です。レベルアップされますか。ウィリス藤崎シーロード。食べ頃娘だな。うわあ、ビリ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 。くそー、これほど超真剣に調査しても光ちゃんの手がかりが。ありません。使えんやつだ。お仕置きしてやる。誰かに見られたら。何を。生意気な。卵焼きより美味しいじゃ。すっきりしたのはいいが、手詰まりは変わらん。おい親父、ゴロッチだ。おい親父、さっきからずっと注文してるだろうが、いい加減にしろ。もう30分もほったらかしじゃないか。食べ引きにあることないことを書いちまうぞ。いいのか。まあ貴様のような冷たい親父に聞いても無駄だろうが、ちょっと行方不明の女の子を探しているのだ。行方不明の女の子。光ミ・ブラン、貴族のお嬢さんが行方不明になってな。最強の戦士にして無敵の冒険者である俺様に依頼が来たというわけだ。本当か。それは限りない明日戦闘団の仕業じゃないのか。俺の娘パルプテンクスもそいつらにさらわれたんだ。なんだと、限りない明日戦闘団。森の中の洞窟にアジトがあるらしいんだが、都市守備隊も誰も動いてくれない。あんた貴族に依頼されるんなら名のある戦士なんだろう。頼む、俺の娘パルプテンクスを助けてくれないか。うお、かわいいじゃないか。うん、ひかりちゃんもそこにいそうだしな。ついでにパルプテンクスちゃんもゲ嫌いじゃない。よし、わかった、この俺に任せておけ。おお、頼む頼むよ。手持ちの金は全て渡す。うんうん、これも腹の足しにしてくれ。うんうん、これも全部、これも、えこれも、頼む、これも、これも。似てる。バカ者、戦いに行くのにこんなに持ち運べるか。金と、そうだな、あとはこの酒とつまみがあればいい。キョピルピー、頼って大丈夫なんだな。ふん、俺様を誰だと思ってやがる。すまん、知らん。が盗賊団の団長とやらか。このランス様が成敗しに来てやったぜ。いやね、こんな時に。最高だと。女の子をその意思に反してさらってきて、道具でいたぶってただけの変態が偉そうに。おいたがすぎるわよ。チョコマコとすばしっこいやつめ、相当な腕だ。嫌な予感は的中だな。その減らず口は千枚おろしがお望みかしら。この若さでどんだけ離れしてんだよ。とんでもない草が君。なんのかね。アンス、トラッシュ。舐めないでよ。
大丈夫か、パルプテンクスちゃん。もう大丈夫だぞ、パルプテンクスちゃん。さあ、家まで帰ろうか。私、悪党は叩きのめした。俺様はランス、君の親父さんに依頼されて助けに来た冒険者だ。ありがとうございます。もう安心だぞ。はい。ところで、もう一人さらわれた女の子はいなかったか？いえ、ここには私一人しかいないと思いますけど。なんと、ここまで来て空振りか。ありがとう、ありがとう、ありがとう。今日ほど一人感謝したことはない。これ残りの報酬だ、受け取ってくれ。暑苦しいやつだ。ランさん、ありがとうございました。おう、よかったらまたお店に来てくださいね。じゃあな。しかし、ひかりちゃんとは結局何の関係もなかったな。ここまで来て空振りか。空振り、振り出し。 PC9801VM 以降 2HD ディスク4枚組 MSXX68000 に対応。うわー、誰でもいいからやりたくなってきたぞ。女の子発見。結婚に気づかれた、なぜ。ちょっと待て君、今俺を見てたろ。見守ることしかできないなんてシャイな女の子だ。だがそれもいい、ラブの予感。